まあ、本当男女とか関係なく強えなっていう風な、もう揺れるぐらいすごい、こうなんかいきなりあれやりましたね右の打ち合いというか、言葉にならないぐらいすごかった。おはようございます。おはようございます。今日は、うん、斉藤選手が会場で生で見た、はい、印象に残ったベスト3、自分が現地で見た試合ね、現地で見た試合を、おベスト3を、ああ面白いですね。3試合絞りきれないけどね、俺結構会場で見るの好きなんで、その中でもベスト3ね。ベスト3で、じゃあそれでは第3位から。第3位は2012年12月の大会ですね、藤井恵選手対、BB 芽生選手、山口芽生選手、まあ、女子の試合なんですけど、まあこれはちょっとね、僕その時何歳、24歳ぐらいなんですけど、まだデビューして3戦とか4戦ぐらいの時に会場で見て、女子の試合すげーと思ったのは多分あの試合が初めてで、藤井さんがまだ現役で次の年ぐらいに引退してるはずなんですけど、初めて藤井さんの試合を見て、なんか男みたいな試合するなっていう印象をその時は思いましたね。本当になんかUSC の女子の選手とかってそういう試合をするんですよ。まあ本当男女とか関係なく強えなっていう風な試合をしてたんで、パンチ一つにしても、動き一つにしても、タックル一つにしても力強さもあったり美しさを感じて、その山口さんがまた頑張ったんで、すごいこう接戦になったんですよね。藤井さんの攻めを山口さんしのいでみたいなのがずっと3ラウンド続いてて、こう僕食い入るように見てましたね。俺やっても勝てるかなみたいな。いやまあ24歳5歳だったんで、まあ、今やったらまたちょっと別ですけど、当時のその自分やってもちょっとダメかもしれないぐらいの気迫を感じましたよね。ちょっと届くかなみたいな。階級もちろん違うしさ、力強さとかもちろん骨格も違うんだけど、自分がやっても勝てるかなと思わせるような試合は後にも先にもないかなっていう、女子の選手の試合を見て、そのぐらいなんか僕の中ではこう圧倒されたというか。藤井選手はどうなったの？藤井恵さんは一時期女子ではパウンドオーパウンドで全階級通じて女子の中で1位に選ばれる時期があったぐらい、多分世界最強って言われてる時期があったんですよ藤井さんって。まあ、レスリングベースかな、サンボベースかなだと思うんですけど、まあ何でもできるんですよね。打撃ももうなんか綺麗だし、サブミッションで取ることが多いと思うんですよ試合は。だけどその試合はもうバンバン打ち合ったりで、タイミングよくタックルで取ったり、サブミッションも取りに行くみたいな、なんかまあその格闘家としてはすごいなんか魅力に思いますね。取りに行く、勝ちに行くというか、もう一本取りに行く、打撃取りに行くみたいな、今まで自分が見た女子の試合の中ではズバ抜けてたっていう印象がありますね。サマータイム藤井さんはよく解説いらっしゃるんですか？はい、そうですね、あここから腕十字狙ってほしいですねって、そう優しいやつですよね優しいのにめちゃめちゃ的確に展開を。今の時代は、まあ、女子の選手こういろいろ出てきてますけど、当時は本当にやってる選手も少なかったんで、もう藤井さんが一人こう最先端を走ってたっていうような状況ですよね。引っ張ってたんですよねずっと、その時代を。その時代があったから今につながってるっていうのがあるので、やっぱり女子格闘技を語る上で藤井さんはちょっと外せないというか、女子格闘技の歴史だと思いますね。終わんないっすねいやでも意外でした、斉藤君が女性格闘家をベスト3。俺勝てねえなと思ったもんな、本当にその当時の自分は圧倒されたというか、すごく印象に残ってますね。その大会自体もすごい全体的に良かったんですけど、なんかこうやられたなーっていう気持ちになりましたね。なんか悔しさとかって込み上げてくるものですか？もっと頑張ろうと思った。あ、自信を持って勝てるって言えなきゃダメだよねっていうところですね。じゃあ次いきましょう、はい、第2位ちょっといいですか？第2位いきますか？第2位いきましょうか。第2位お願いします。第2位はシュートの大会です。上田正勝 VS 堀口恭司っていう試合がありまして、当時無敗の堀口選手、多分ねデビューしてから6連勝ぐらいだったのかな、ほとんど KO で勝ち上がってて、駆け上がってる堀口選手に上田さんが受けて立ったっていう試合で、よく受けたなって、みんな多分その発表になった時は思ったような、はい、上田さんって本当にそうです、バンテージ巻いてもらったり、試合のたびにセコンドについてくれる上田さんです。上田正勝さん、シュートの、当時でいうとヘザー級60キロのチャンピオンですね。3回防衛してます。上田さんこそ無敗でチャンピオンになった選手なんで、シュートデビューして、あプロアマ無敗で多分チャンピオンになりましたね。へ、はい、やっぱレスリングベースっていうものがあって、アマチュアシュートも多分無敗で全日本優勝してるんで、で無敗でチャンピオンになって
シュートでも、あのプロのシュートでも無敗でチャンピオンまで行ってます。8戦無敗ぐらいで。堀内選手との試合は、判定 2-0 で上田さん勝ちました。上田さん、はい、堀口選手の連勝を上田さんが止めたような形ですね。例えば堀口選手の打撃が上田さんにどこまで通用するんだっていうような、その時堀口選手は前蹴りを使ってボディに突き刺すような前蹴りで、上田さん1ラウンドは多分前半は堀口選手だったのかな。でだんだんその上田さんのそのレスリングのタックルとグラウンドコントロールが徐々にこう堀口選手をこう制圧していき、大接戦だったんですよね。最後の最後まで分かんなかったと思います。僕会場で上のバルコニーで見てたんですけど、もう揺れるぐらいすごいこうなんか上田さんの応援と堀口選手の応援がこう白熱した試合、多分その年の年間ベストバウトになってるはずです。ファンが選ぶ2012年第1位はあの試合だったはずなんで、本当後楽園ホールが揺れてたもん。多分あれ現地で見た人たちはみんな多分語り継ぐと思います。この先3ラウンド上田さんがパンチで多分取られるんですけど、すぐあの堀口選手を倒してグラウンドで大反撃をするっていう、それで上田コールが起こって、多分その3ラウンド その制圧してる時間が長かったのが勝因だったかなっていうところで、判定 2-0 で上田さん勝ちましたね。負けた堀口選手の快進撃はもう言うまでもないですよね、その後の、あの上田さんと負けてからディミトリアス・ジョンソンってあのチャンピオンとのタイトル戦まで無敗できましたからね、そのままね。ちょっとあの試合は忘れられないですね。上田さんと堀口選手の試合の時からもう上田さんと親交あったんですか？面識もなかったかな、まあ、同じパラエストラだしね。上田さん頑張れっていう気持ちはあったけど、なんて言うと勝ち続けてる堀口選手どこまでやるんだっていうものもあって、勝負論としては最高な勝負論、まあ、あれがメインって言ってもおかしくないぐらいな感じだと思う。それメインじゃないんだ。メインじゃないんですよ。メインは別にタイトルマッチあったはずなんで、試合終わった後上田さんが負けたと思いましたってマイクで言ったんですよ。そこがまたいいじゃないですか。どっちに転んでもおかしくない試合だったんですけど、あの試合は上田さんの気迫が勝ったんじゃないかなって、こうひいき目なしにもこう思えるような、俺もチャンピオンを目指そうって改めて思いましたね。おすごい。デビューして1戦か2戦ぐらいしかしてなかった時ですね。堀口選手の斉藤さんの頃から格闘技そうですね、変わらないつもりでやってますけど、そういう時代があって今があるっていうのは誰もが通ってるところですよね。でそういう選手と当たってきてるっていうことですよね、はい、壁がもちろんその選手として上がっていくときもそうなんですけど、必ず壁があって乗り越えてさらに上に行くっていうか、もっともっとっていう気持ちでやるっていうのはどの選手も一緒なんじゃないですかね。やっぱそこでこう落ちる選手と上がる選手ってやっぱ分かれるね。じゃあ第1位いきます。第1位は2018年かな、7月大会だと思います。ライジンの大会ですね。ライジン、はい、五味隆典対メルビン・ギラード。五味選手の試合は実は生で見たのって僕初めてだったんです。僕が東京来た時にはもう USC で試合してたんで、五味選手はで日本大会も俺なんかこう巡り合わせで見れなくて、現地で見た五味選手初めて見たんですけど、まあ結果から言うと KO 勝ち。あれもなんかね、対戦いろいろあったんですよね。もともとアンディ・サワー選手と決まってて、契約問題で出れなくて、で代わりに出てきたのがメルビン・ギラードっていうね、もう USC の猛獣と言われるナイスマッチメイクとかと思わず思ってしまったんですけど、まあ五味選手は膝が悪くてちょっとね、抜けましたよね。そうそうそう、テーピングもガチガチに巻いててさ、まあ、ベストコンディションじゃないんだろうなみたいな。でメルビン・ギラードが体重オーバーしたんですよね、その試合。 900g かなオーバーしてて、で当日も落とせなくてみたいな。五味選手がそれを受け入れてやるんですけど、まあ見どころ満載ですよね。2分半ぐらいかな試合で、いきなりあれやりましたもんね、あの右の打ち合いというか、まあ映像見ていただけたら分かりますけど、見れますもんね。今公式で見れます。五味選手の試合花あるなと思いましたね、本当に。あの会場にいたと一番上で見てました。埼玉スーパーアリーナの一番上で見てて、膝外れてでもパンチで追いかけていって倒し、KO で倒した瞬間に総立ちになったんです、会場が。僕一番上で見てたんで、会場全員全体がもう総立ちだったんですよ。鳥肌立ちましたよね、あれ見た時。俺その時サリ君がなんかで LINE してたんですけど、五味選手すげーって LINE 来ました。いつもとちょっと文章違う感じで、それすげー覚えてます。すごいですよ、2万人ぐらい多分入ってたと思うんですけど、全員総立ちですよ。全員っていうかもうほぼ勝った瞬間でコーナーロープ登るじゃないですか。下でこう支えてましたけどね。あ、膝が外れてるんですか。そうですね、KO する前にこうガクガクって膝外れてるんで。え、外れてるのに勝ったんですか。外れて追いかけていって倒したんですけど、すごかった、本当に言葉にならないぐらいすごかった。
あれがプロの試合だなって思わせるぐらい。真夏に判定ダメだよ、KO じゃなきゃって言ったんだよね。あ、その時に。あの時。ブワーってなるよね。すごい良かった。なんかまたコンフェッションも良かったんです。ゴミ選手のあのコンフェッション。あ、はいはい、あの解説するじゃないですか。あれもセットですね。はい。セットあれセット。また佐藤さんのね、ああいう掛け合いがまた面白くて。あの殴り合いしてる時に、ゴミさんこれなんすかって、ドンフライとか言って。コンフェッションも上がってますね。うん。自分の試合も時の前も言ってたんですけど、作品だとやっぱ思いますか、格闘技は。試合だけじゃなくてその前後のストーリーとかもあるんで、作品として見た方が多分面白いと思いますよ。うん、煽りもそうです。入場、試合終わった後のマイクとか退場でコンフェッション、いろんなこう全て一つとして見た方がなんかよりこう感情移入できるというか、小見選手の試合は特にそう思うかな。こう見せられるというか見入ってしまうような感じ、この先超えるかなって感じ、あの会場で見た衝撃でいうと、すごかった本当に。まあ映像とか今いっぱい今見れる時代なんですけど、この現地で見る迫力とか感動はちょっともう変えられないものがありますよね。やっぱり格闘技生で見てほしいよねっていうのはありますよね。はい、本当の楽しさが分かると思います、会場で見ていただけたら。まあ今なかなかちょっと難しい時代ではありますけど、その時にしか感じられない感動があると思うんで、そこはなんか伝えておきたいなっていうのは思いますよね。